に乗ってトリミングに行ってきた。トリミングも無事に終わり、帰りのバスの中で何か聞こえる。うちの犬の音？うちの犬じゃん。みーちゃん、いびきかいてる。おじさんみたいでかわいい。いつもは元気よくて時々吠えてみたり動いたりしているけど、今日は疲れたんだね。この後もお家に着くまでずっといびきかいてました。トリミング頑張ったね。お疲れ様。